だよ。今日はバレンタインデーだね。僕がイケニャンだからチョコレートをくれる気持ちはわかるんだけど、僕にとってチョコは毒なんだ。だから猫ちゃんにはチョコをあげないでね。やっぱり僕たちにはチュールが一番かな。よろしくね。